はい、夢です。こんにちは、どうも。今日ディズニーランドの方に来てます。はい、夏イベント始まりましたね。もう東京地方も気温も高くてですね、この水かけイベント楽しみにもう絶好の季節になりました。はい、今時間はね18時を過ぎるところなんだけど、これからですねこちらのキャッスル前で王様万歳、こちらの1回目2回目それぞれあるんですけども、こちらのショーの鑑賞をするには抽選なんですね。で、城前の鑑賞エリア抽選なんですけど、この抽選が当たったこの誘導方法がね、このチケットに書いてある番号順ではなくて先着順とのことで、ね、結構みんなねこの城前のこのここの鑑賞エリアの入場がね結局当たってもねみんな並んでるんだって。はい、なのでね一体その列ってねどんな風になってるのかっていうのをねちょっとこれから見に行ってみたいと思います。はい、なのでこの王様万歳鑑賞レポートこれからお届けします。ではでは行ってきます。しかし今日風が強いのでちょっとショーはやるか心配。はい、じゃあ行ってきます。はい、プラザ来てみました。今時間18時15分で土線の鑑賞のところにですね、はい、このようにかなり熱心な早方が待ってますね。それで、はい、あのフォトロケーションのところもですね、はい、土線の立ち見のめちゃくちゃいいところで見れるので、はい、かなり深い時間かなり前からみんな待ってますね。あとワンスの時にですね結構特等席鑑賞するのにいいって言われてたこのイベントワゴンの前、はい、ここも人がもういますね。こっちもいるのかな、うん、こっちもちょこちょこいるっぽいですね。はい、今王様万歳始まる1時間15分前ですね。今18時15分ぐらいですね。おお、いる。はい、これに立ち見の皆さんですね。はい、じゃあちょっとですね抽選当選者が列を作ってると思われるところにちょっと行ってみましょう。はい、この辺みんなもう立ち見の方ですよね。すごいね、ここすごいな。確かにね、昔の総領コブとかブレジニズムの時もこの辺この時間から人すごかったもんね。はい、じゃあちょっと当選エリアにいよいよ行ってみます。はい、あの柵のとこもですね結構いいポジなんだけど、はい、この時間から抽選外れた人がずっと待ってますね。はい、城前来てみました。城前相変わらず座り込みのインスタ JK がいっぱいいますね。ここはショー鑑賞、これからね鑑賞当たった人は入場するエリアになるんだけど、まだ一般ゲストに開放されてますね。はい、この辺の人らがね賞当たった人とは思えないのでなるほどね。まあみんな賞とか知ったこっちゃねえやって感じで、まあ、ある意味の天気にですねあのゴーイングマイウェイで写真撮りまくってるのがこれまあ微笑ましいですよね。じゃあ当たった人はどこにいるのかっていうのはちょっと今からじゃあレポートします。まず左のウエスタン側行ってみようか。ちょっと行ってみますね。こちら外れの皆さんですね。いわゆる外野です。ここが怪しいね、当たりの人っぽいな。うわー、すげえ並んでる、みんな分かる橋の上。はい、めっちゃ並んでますね。ちょっとキャストに聞いてみよう。はい、今ちょっとねゲスコンキャストにヒアリングしてきました。はい、バッチリ分かりました。その前に今ガス注入してますね。すげえ音してます。はい、今ですね並んでるのはこれ王様万歳19時半1回目の列ですね。だいたいそうですね、ざっと見俺見た感じでは、はい、6、7、10に並んでるって感じです。それで、はい、今ちょうどこちらのですねあのピンク色のあの金ブレ持ってるあのキャスト分かりますか。黄色いポロシャツ着たあの金ブレ持ってるピンクのね、はい、あちらが最高列ですね。ここで今1回目の、はい、抽選当たり券を持ったゲストが今列を、はい、作ってます。当たったけど結局1時間ぐらい待つんだねこうやって。なるほどね。それで1回目の列はここと反対側トモロー側にも列を作ってるってことで、はい、ちょっとトモロー側にこれから行ってみたいと思います。まだ篠前はゲスト入れてないんですね。一般の人が例の座り込みの、はい、インスタ映えの、はい、一般人がいっぱい写真撮ってます。これで、はい、こちらのねお城の右側のここもですね抽選外れた人が、はい、もうみんな待ってますね。で、あの橋のところにですね、はい、入場待機列ができてるんで行ってみましょう。はい、こちら橋のところにですね王様万歳1回目、はい、待機列ができてます。はい、こちらのですね黄色いポロシャツを着たピークの金ブレ持った、はい、このキャストがですねいるのが1回目の、はい、最高列ですね。
めっちゃ並んでるの旅行針させないようにめちゃめちゃ、はい、厳しくゲストも立ってます。これ1回目ね。でこの人らはこのまま行くとイーパレがね干渉してイーパレと当たってしまうんですけども、イーパレは王様万歳終わった後に今回行われるので、はい、パレードルートはクリアになってるはずなんですよね。なのでまあ問題なしって感じなんですよ。2回目の列ができてるらしいんだよね。2回目聞いてみようか。はい、2回目の列今聞きました。今ね1回目の列がドーンと並んでるんだけども、実はねこの列2列になってて、内側のこれ分かりますか、こちらのね白い金ブレ持ったキャストがいるんですけども、この白い金ブレ持ったキャストのところが2回目とのことですね。なのでもう10人20人並んでる感じですね。なるほどね。はい、今6時半になろうとしてますが、3時間これから要は並ぶとのことですね。あちらの、はい、白い金ブレ、この白い金ブレ持った、キャストが2回目の最高列ですね。そうだな、だいたいもう3、40人はもう並んでる感じですね。はい、こんな感じでですね、6時から6時半の段階の王様万歳の、はい、待機列、入場待機列のレポートをしてきました。今6時20分の段階で9時半の2回目待ちがですね、だいたい60人、70人ぐらいいるっていう感じでした。それで2回目はですね、ちょうどイーパレの間に入るんですよね。で、あの橋の上でずっと待ってるとイーパレともろに被ってしまうので、イーパレやる最中はあの列をまた一旦どっか別のところに移動させるそうです。要はパレードの邪魔にならないところで、かつ鑑賞エリアでもないどっちでもないところに2回目の人らを一時的に待機させて、で正しい時間9時5分になったら後ろ前のエリアに全員入場できるように誘導しているとのことです。なるほどね。まあ初日なんかすごいなんか将棋倒しがねあったとか、すごいなんかみんなが駆け込んでね足踏まれたんだのどうのこうのってすごいちょっと事故寸前だったらしいんだけど、結局こういうオペレーションになったみたいで、まあ要は当たっても並ぶと、まあそういうことですね。うん、参考になりましたでしょうか。だいたい6時15分ぐらいの時間で、はい、あのぐらいのもうゲストがいますので、これ当然当たった人、はい、もし当たったらどうしようかって考えてる人、よかったら参考にしてみてください。はい、でね、今回の王様万歳なんだけど、これね当選の番号がね券に書いてあるんだけど、実際にはねその監視エリアに行くとその番号順にはね案内されないんだって。で結局先着らしいんだよね。で若い番号なのに遅く行くとどうやらね後ろの方になるらしいんですよ。だから番号も意味がなくて、ただキャストが整理番号としておそらくね投資で何枚当てたかっていうのは分かるぐらいな感じになってて、その番号に全然意味がないんですよね。だから結局先着で当たり券持ってるのに結局最前列とか前の方で見たい人は結局ねこの暑い中3時間4時間待ってるんだって。でそれで俺ちょっとね昨日か一昨日のツイッターでとある報告がありました。それを見るとねいわゆるチケット認証ね、その抽選で当たるとそのパスポート、自分のパスポートに当たり情報が入るから、抽選エリアに入るときには自分のパスポートをピッとキャストに提示してキャストがピッとスキャンするんですよね。でところがね、そのスキャンで確認せずにザルで A から A からって言って、もうここにいる人みんな当たるでしょ、ええよええよって言って認証せずにガバガバで認証する人が結構いたっていうんですよね。で毎回そういう風ではないと思うんだけど、その日はねそういうオペレーションだったそうなんですよ。だからその自分の後ろにねガバガバで不正で入った人が結構いて、で当たり券を持ってねちゃんと正しく入ってる私とガバガバで不正で、え、いいのかな、儲かった儲かった儲け儲けって言ってそういう風に不正で入ってきちゃった人と共存、同じ状態で賞を鑑賞することになり、すごくなんかモヤモヤしたっていうね、そういう人がいたんですね。なるほどなぁと思ってね。で俺はそれについてまず思ったことは、ね、まず番号順に案内されない結局先着っていうところね。でこれね俺前別の動画でも言ったんだけど、俺としては
でね、俺も実はね初日当たったんですよ。で A の50何番って書いてあって、その50何番っていうのが前の方なのか後ろか分かんないので、まあ A はと思って、で長く待つの嫌だから、で俺はね15分ぐらい前行ったんですよね。でそれは動画になってるか分かると思うんだけど、で、あ、どうぞどうぞって言って普通に入れて、で真ん中ブロックで見たんだけど、で俺はそうやって見たのね。だから俺の見解としては、結局先着だからって言って早く行って並ぶのも暑いし疲れちゃうでしょ。だから15分ぐらい前に行って、で、スーッとその場で入れてもらってそのまま見ればいいんやないと思ってます。で仮にそれが後ろの方だとしても、後ろの方の席が当たったんだと思えば別にそれはどっともないでしょ。その A の50何番っていうのが、それはあなたが、自分が、俺が後ろの席だったんですよ、そういう指定でね、って思えばよくあることでしょ。 BB とかあんま当たったって当たってもさ、なんかすげえ後ろの方でさ、まあ当たったけどこんな後ろかってあるじゃないですか。だからそれと一緒で、後ろの席が当たったんだと思えばそんな別に早く行かなくてもええんやないって俺は思うんですよね。だから番号順じゃないって別に憤慨もしないし、別に怒ることもないですね。あともう一個、その結局チケットチェックがなくて入場がガバガバでザルだったって、で不正入場者がいっぱいいたってとこなんだけど、そこもおそらく俺の予想だけど、当日のキャストのオペレーションとしておそらくね、今ここにいる人は全員チケット持ってるからみんなこれ当たるでしょ、だからええよええよって言って俺らゲストのことを信用してで入れてくれてると思うんだよね。だからそういうゲストの性善説に基づいたそういうオペレーションだったんじゃないのかなと思います。だからそこで手を抜いてるとかね、ちゃんと確認してないって怒らずに、俺らゲストのことを信用して入れてくれてるだと思うよ。で実際にそんな性善説のみんながいい人ばっかじゃなくて、実際にガバガバで紛れとるやんけって怒る人もいるかもしれないけど、まあオールスタンディングの席でさ、正直一人でも多くの、ね、ゲストにいい席で見てもらいたいって気持ちはキャストもあると思うので、そこはそのキャストのね優しさだと俺は思うんだよな。でもね、みんながみんなに優しいとそれはそれで大変なんですよ。結局その秩序が乱れてしまうので、まあそれはそれであんま良くないんだけど、でも一人でも多くの席でいいところで見てもらいたいっていう気持ちがあると思うので、だからちょっとガバガバになっちゃったんじゃないのと思うんだけど、そこでね、なんか何時間も前から並んでた私とガバガバで10分前に来た不正の人が、ね、同じところで見てて、ちょっとモヤモヤした、不機嫌だ、 不愉快だっていう人の気持ちもまあわからんでもないんだけど、おそらく俺はそういう気持ちで当日そうやってオペレーションしたんじゃないのかなと俺は思ってます。でね、一応俺もねそんなねいい子ちゃんでねいいことばっかり言ってるようだけど、この待ってる人の気持ちと怒ってる人の気持ちはわからんでもない。でこれねすごい俺二枚舌というか手のひら返したんだけど、実はその長時間待ってる人、それからガバガバで入場して怒ってる人の気持ちは分かること、俺も当てが思うとこあります。というのはアメリカのアナハイムのファンタズミック、俺これがとにかく大好きで、アメリカ行ったら絶対見るのね。でアメリカってそんな簡単に行けないでしょ。俺ね最後に行ったの2年前で、でおそらく今年も行かないので、おそらく早く行っても来年なんだけど、2、3年に1回しか行けないのね、アナハイムって遠いからね。で2、3年に1回しか行けないアナハイムでも、俺はアナハイムのファンタズミックは3時間4時間持続して土線の最前列、もしくは土線のいいところを絶対キープするのね。これはね必ずもう10年以上前からずっと絶対そうしてるんですよ。で今はねファストパスになっちゃったんだけど、そのファストパスがない時代は先着だったんで、だからねシートかランドの鑑賞エリアでまだ抽選がない状態ですよ。もうね9時からのショーなのに6時頃から行って、もうアナハイムアメリカで3時間ずっと待つんだよ、持続するんだよ。これがまあきついきつい、もう暑いからね。でそんな中でずっと地上で待ってるところにさ、
なんかね割り込みでヒューッと入ってきたらそれやっぱ腹は立つわな。でそれでこのアメリカのアナハイムのファンタズミックも3年ぐらい前からあのシステムが変わりました。日本は抽選だけどアメリカはねそのファストパスとそれからバケパみたいなセットがつきました。で、まあ、バケパじゃないんだけど、まあ、みんなに分かりやすく言ったらみんなでバケパって言うんだけど、土線のね一番ドセンターの特等席のところはねブルーバイユーレストラン の, あのスペシャルランチかディナーがあって高いんだよ。でそれをあの買うそのディナーかランチかを買うとそのファンタズミックと土線の鑑賞席の入場券がついてくるっていう、まあ、そういうねバケパみたいなプランがあって、でそれがね、まあ、すぐ売り切れちゃうんだ。やっぱりいいところで見てるからね。でその人でその両脇がとちょっと安いグレードの低いなんかねあの弁当とかランチとかね鑑賞席付きのなんかねあのスペシャルセットってのがあって、でその席なんだよ。でさらに端があのファストパスなんだよね。だから野球なんかで言うとバックネット裏内野外野みたいな感じで3段階に分かれてるのね。で俺その何バケバみたいなディナーセットは買えなくて、俺とある年行った時に俺ファストパスで端っこだったので、端っこかと思ってファンタズミック端っこだと魅力半減なんでセンターがええなと思ったらセンター入れなくて、でファストパスの中でも先着だから、だからねあの遅く行ったらダメなんだよ。だからファストパスでも結局並んでないと少しでも中央行けないので、でねファストパスシステム俺分かんなくって、初め1回目はねあのファストパスギリギリ行ったの。そしたらファストパスでも先着ってのが俺分かんなくってすんげえ端だったのね。でうわーファストパスの中でも先着あんのかよ、これ意味ないやんと思って、で結局あのその日はねあの苦汁を飲んで仕方なくしぶしぶファストパスで鑑賞席でも端っこで見たのね。でまあたまに端っこもいいかと思ってしぶしぶ泣く泣く飲んだんだけど、で次の日は絶対もういいとこで見ようと思って次の日はファストパス取ったらもう1時間2時間前に行ったのね。そしたらねファストパスエリアの中でもかなり前の方だったわけ。よっしゃーこれはしめしめと思って、そしたらねファストパス開きました。でそれって言ったらそのさっき言ったバケパみたいなそのディナーの鑑賞席のところがなんかね席が売れてなかった、もしくはキャンセルになったみたいでぽっかり空いてたわけ。でぽっかり空いてて、で結局そこでねあのやっぱガバガバで、ええよって言って結局、ね、入れてくれたわけ。だから、俺前の方にいたんだけど、たまたまええよええよって入れてくれて、ほぼセンターで見れたのね。めっちゃラッキーだった。で、そういうことがあって、で、結局ね、もし俺、それなんだ、なんか知らないけど、キャストガバガバで入れてくれたらラッキーで俺入れたけど、いいのかなと思って、お金払ってね、すごいよね、バキバみたいな鑑賞席なのに、俺いいの？平民の俺がいいの？と思って、入れたわけ。でもこれね、新しくお金払ってる人から見たら、おいおいそらないよって、俺ら金払ってこの高いとこ見てんのにあんな平民が10分前に来て土線のこんないいとこで見れるなんておかしくねえかって、おそらくそういう人ってやっぱ怒ると思うのね。まあわかんない、人によるかもしれない、怒らないかもしれないけど怒る人もいると思うの。うん、まあだから何を言ってるかというと、その抽選で当たってもね結局先着なので3着4時間前から結局城前で自動してるっていう人の気持ちも分かるし、で何すげえ長い間自動してやっといいとこで見れたのに、なんか後からねチケット認証なくガバガバで入ってきた人がいる、なんやそれ不公平だって意味ないやんって怒る人の気持ちもまあ分かります、分かるよって、まあそういう話なんですよ。で俺はファンタズミックに関してはそのぐらいガツガツすっごいがっつくんだけど、今の王様に関しては俺はそれほどがっつかないのね。でも人によっては今のこのランドのキャッスルでやってるこの王様を俺のファンタズミックと同じぐらいの価値で見てる人もいるわけだから、この王様をね少しでも前の方のいい席でね迫力あるところで見たいっていう人の気持ちもわかる、わかるんだけど、キャストのオペレーションとかもね、でおそらく先着で結局ね入れてる番号順案内しないっていうのはおそらくやっぱり時間がなくて少しでもね監修エリアに大量に人をね短時間で一気に入れないといけないので
番号中で案内してると時間ないからだと思うんだよね。まあやり方によってはね、ブロック指定かな、 A ブロック100人 B ブロック100人とかにして、はい A ブロックの人どうぞってやるとか、でもし飛ばされちゃって B、C で E が案内してる時に A ブロックの人来たら、あ A の人ですね、もう案内してますからどうぞどうぞ入ってっていう風にやるとかね。ブロック指定にすればもうちょっと妥協というか真ん中取ってね、うん、いいんじゃないのかなってちょっと思いました。はい、それでねチケット認証なく監修エリアに入っちゃったね、入れた人がいたっていうのも、そこまでキャスト俺は責めなくてもいいと思うけどってちょっと思いましたよ俺は。はい、でまあ結論としては、まあ後ろの方の席が当たったっていうふうに思ってみればいいんじゃないってことですね。はい、今回ツイッター見てそんな感想を思いました。はい、皆さんどう思いましたか、よかったら感想を教えてください。はい、じゃあね、バイバーイ。